2時半過ぎましたね。今日はね、室内機用の K110S を持ってきました。まあ本当はね、これ室内専用で飛ばす予定なんで、本当は持ってこないんですけど、室内でもね、背面したいなとは思ってるんで、ずっと前からね。なので、いきなりのね、設定で、部屋の中でね、背面入れて、どんな火事のね、効き具合がね、入るかわからないので、とりあえず広いとこでね、ちょっと調整してからしないと、ちょっと厳しいかなと思います。この前ね、家の中でアイドアップ入れたら、思った以上にローター回転がね、高すぎてね、レックスのね、700のね、キャノピーがちょっとローターで叩いちゃったんですけど、まあ多分ね、ちょっと傷入ったけど、磨けばね、多分落ちると思うレベルなんでね、多分クリアの方がちょっとね、擦れて白くなった感じなんで、はい。なので、これ、番号ではね、名前、この N、ノーマル K110S っていう意味でね、出てます。はい。SUT バージョンはね、SUT って入れてるんですけどね。ノーマルバージョンは一つ欲しいかなということでね。まあちょっと贅沢っちゃ贅沢なんですけど。まあ外で飛ばすやつをね、家の中で飛ばせばね、本当火事が効きすぎてね、もう、シャレにならないと思うんで。なのでね、これ、家用なんで、火事がね、ノーマルがほぼ、濃紺状態に、で効かないと思うんで、今ちょっとね、風がね、あるんですよ。なので、案外、浮かしたらすぐにアイドラップ入れないと、やばいかなと。で、一応デュアルレートとかは全部入れてない、デフォルトです。ただ、スロットルカーブをね、ノーマルよりかちょっとね、高めにしてますけど、今なんか誰か咳したような音だな。ここも草がね、ボーボーでね、上歩いてる人がちょっとわかりづらいんですよね。うん、いますね。こんな暑いのにね、自分も、まあ、ここで暑いのに飛ばしてるっていうのも多分、向こうから見れば、また不思議なんでしょうけど。またそこでね、一人でね、喋ってるっていうのがね、なおさら不思議だと思うんですよね。はい。うん。やっぱり誰もね、趣味になるとね、まあ、ちょっと特別か。うん。こんだけ暑いのに飛ばしに来るっていうのも、まあ、ちょっと異常ですよね。はい。自覚はないです。はい。ちょっと風が今ちょっと3メーター2、3メーターちょっと場所場所によってなんか風の強さが違うんですけど、ちょっとノーマルモードで浮かすとどうなるか。あ、一応室内モードだけど火事まあまあ効くね。ただ音は静か、すごい静かで、これマイナスピッチ入ってないんでね、ほぼ室内なんでね。まあその時はアイドラップで下ろせばいいかな。うん、やっぱノーマルのあんまし、戻してない機体はいい感じかな。まったり飛ぶね。はい、アイドラップ。うん、アイドラップもね、静かだね。まあ室内をね想定して、バッテリーは 4.1V あったんだけどな、モーターカットは入った。なんで、ピッピッ、ん？あ、再起動した。今、ピッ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 って何だろう。まるで濃紺になった感じだな。あ、再起動してる。え、なんで？ちょっと待って。このバッテリーはこれ純正のバッテリーだから、接点不良を起こすのがおかしいんだけど。うん。切れてるね。何回も切れたりしてる。なんでだ？切れてる。おや？なんだなんだ？怖いぞ。ちょっと。ちょっと残量確認してみます。まだ、そう、4.05V だから、問題ない。電圧は問題ないのに、おかしいな。
暑さかな、今までずっと部屋の中で飛ばしてた分ちょっとあれかな、箱入りになってるのかな。ダメだな、電源切れる。出力が足りないのか純正って。いやでも今までそういこういったトラブルなかったんだけどな、おかしいな、初めてですこんなの。特に何もいじってない機体がね、モーターカットがちょっか電気不足で落ちてんなこれ。はい、まあ完全にモーターストップなんでそう壊れはせないけど、じゃあちょっと車外のバッテリー、まあこれ結構古いからあれだけど、まあ実際 4.0V か 4.0V ちょいしかないんでね、満タンにはならなくなってきました。うん、いけるかな。まあここはねアスファルトじゃないんでねいいんですけどね、さすがにアスファルトでね落ちるとねキャノピーがね傷ついたりもしますから。よいしょ、はい行きまーす。あーダメだ、あーダメだ、なんでだろう。そんな機体もね熱いとこ置いてたわけじゃないのに再起動してますな。ダメですもん。なんだろう、バッテリーが問題じゃないのか、機体的なって。まだこれ今日まだ一回も飛ばしてないんだけどな。どっか配線切れかかってんのかな。まあ、バッテリー変えました。これだと調整すらできない、よっこいしょ。早く秋が来るといいんですけど、はい、アイドラップ。あフルピッチでこれか、厳しいな。これだと多分背面になった時の、多分あれだ、踏ん張ってくれないと思う。あら、ノーマルにしてスロット下げてるのにローターがうい、なんだサーボー効いてるの、なんだなんだ、スロットルに まるでディレイでもかかってるかのような今の。アイドラップさんからノーマルにディレイかけた記憶ないんです。あ変えたっけな、あ変えた、あつけたか。そうだ、室内でねいきなりアイドラップからノーマルにした時にね結構ピュンってねよく上下したりしますよね。それを避けるためにディレイをかけたのは今思い出した。よいしょ。確か、デュアルレート。これかな？かけてますよね。でも、スロットルはかかってないよ。あ、でも、ちょっと待って、今、切ってるよね。アイドラップ3。3からはかかってないの？オフになってんね。なんだろう。ん？あれ？あ、スイッチ A か。スイッチ A でかかるようになってんだ、これ。じゃあ今オフだからずっとかかってなかったのになんだろうな。一応エルロントエレベーターだけは、あ、これデュアルレートだもんな。ディレイじゃないな。ディレイじゃない。デュアルレートだ、これ。あれだ。
6軸と3軸の分で、6軸を、調整すると、3軸で6軸みたいな調整すると、6軸ではほとんどノーコン状態で触れないから、この SA スイッチでね、同じような感覚、6軸でもその、あまし3軸と変わらないような操作感覚にするために、デュアルレートを入れていますね。で、言ってたディレイってどこだ？ディレイ、リンケージ。どこだろう？あれ？ディレイがないぞ。いや、普通はね、あるんですけど、ディレイがないです。ここじゃないのか。こっちか。デュアルレートよね。あれ？ないですな。コンディションでは、コンディションにディレイはあるよな。ああ、スロットルは一応27入れてる。うん。要はアイドラップからのディレイかな。まあ、ピッチも入ってますね。こういきなりコードが下がったり上がったりしないように。うん。それぐらいですよね。あとはいろいろエレベーターとかはディレイは入れてないですね。ピッチ、とにかくピッチとスロットルだけを同じように結構多分最大値入れてるんじゃないかな、これ。ディレイここに隠れてんだな。うん。だから今、アイドアップからノーマルで下ろしたときに、スロットル下がってるのになかなかモーターが止まらなかったっていうのはそのせいですね。はい。じゃあちょっとピッチが足りなかったんで、アイドアップ。はい。今、プラス45使ってたんですけど、これ今ちょっと足りなかったんでね。55、60。逆側もマイナスの60で行きましょうか。はい。あ、ちなみに、ノーマル見せます。ノーマルのピッチカーブ、こんな感じでほぼ寝かせてるます。これ室内モードなんでね、外じゃなくて室内で飛ばす場合の、ピッチカーブです。で、スロットルカーブはほぼ一定ですね。まあ、ガバナっぽいようにしてます。まあ、あましピッチをね、こう、角度がすげえ変わらないんでね、あまし回転数もそう変わらないと思うんですけど、これはちょうど、なんだろう、マイナス5ですね。あ、そういえばなんか質問があったな。なんだっけ。なんか、ピッチカーブがなんか質問が入ってましたんで、ちょっと後で撮りましょう。で、AFR。ですね。こんな感じです。これ、まあ、三軸で、ノーマル、三軸で6軸っぽい飛ばし方する場合ですね。かなりデュアルレートを下げています。20まで落としています。そして、エキスポも40まで足しています。これは、エルロンエレベーターを同じにしています。で、多分、ラダーはどうだろうな。ラダーもね、あましね、でも、ちょっと最初のね、ちょっとした操作でラダー回ってくれないと、ちょっと飛ばしにくいんで、自分はね、こんな感じになってます。60までディレイ落として、エキスポーマイナス30としてます。はい。で、これがアイドラップだと、まあ、触ってないんでね、デフォルトに戻りますけど。はい。で、あとは A ですね。エルロンエレベーターのデュアルレートですね。それをこのスイッチ A で書いてます。はい。こんな感じに。デュアルレート1、エルロンですね。こんな感じに。これをすると、6軸モードで同じ3軸と同じぐらいの操作が効きます。はい。まあ、これが3軸モードですね。プラス20、というかね、デュアルレート20の下がプラス40。普通マイナスだけど、これプラスじゃないとね、ちょっと打が効かないんでね。
で6軸にするともう濃厚みたいな感じになるんで、プラスの50に上げてます。こちらも20から25に上げてますね。これでだいたい同じぐらいの操作感覚になるんでね、最近ちょっと室内で飛ばしてないんでちょっと忘れ気味ですけど、あと多分ラダーもいじってんじゃないかな、いじってないかな。ラダーこんな感じ。これ三軸ですね。60のマイナス30。で、ディレイを入れると、やっぱり変わってないな。ここはいじってないですね、あんまし。はい。ということで、じゃあちょっと今、プラス、ピッチとかマイナスピッチ増やしたんで、やってみます。質問何だったっけな。なんかピッチカーブだった気がするんだけど、今日もね、ほんとみんな、まあ盆だからね、里帰りで帰ってきてる家族とかね、いるからそっちにね、一緒にね遊んでるかもしれないから、まあ自分みたいにね独身ならあれなんですけど、まあ中には多分あれ独身いるのかな、みんな家庭持ちだったような気がするけど、よいしょ。はい、じゃあちょっと今、ピッチ変えたんでちょっとやってみます。一応結構ノーマルだけど、あの傾くね。はい、フルピッチ。あ、部屋の中だとそこまで上げられないから、普通ならこのぐらい。ダメだ、重そうだ。重いんだこれ。これ家の中でフリップしたら本当よいしょっちゅう感じでね、ゆっくりフリップできたらねいいんだけどね、家の中で。あまりだからあまし回転数上げたくないんだよな。ちょっとこれ風下からいこう。ダウンフリップなんでね、後ろから気持ちちょっとバックさせてのフリップ。フルマイナス。はい、ノーマル。やべ、ノーマル降りてこない。そっか、あれか、ディレイが効いてんだ。これマイナスピッチがないから降りてこないんだ。今スロットル最下位なのにモーター止まらない。すごい、27だから相当時間かかるね。回転が落ちるまで相当時間かかる。これ、なかなか、降りてこんぞ。おっと、急に。はい、怖いね。はい。とりあえず、マイナスピッチ、足りませんね、これ。踏ん張るのはやっとだ。これ、家の中だと、あれだな。厳しいな。今これ外でね、風があるかまた持ち上がってくれるからいいんだけど、家の中だと風ないからね、自分の吹き下ろしぐらいからないから、スロットルカーブもうちょっと上げようかな、気持ち。アイドラップでポジションの今プラス10だから20まで上げるか。そうすれば多分今のピッチカーブでももう問題ないとは思うんだけど、どのくらい回るかな。また回転、電池のね消耗具合でね、回転数変わっちゃうんでね、ほんと。できれば無風時にね、外で調整できたら一番いいんだけど、まあ家の中で背面する人ってそうそういないと思うし、まあいても結構屋根がね、高いとこ、屋根っていうか、屋根か。天井か、天井が高いところとか結構多いんですけど、自分のとこ本当何メーターだろう、3、4メーターあるんかな。一応4メーターないよな、多分車入らないぐらいもね、立てたら。アイドラップ、ちょっと待って、これもしかしてゼロピッチずれてないんかな。フリップ。これ家だと完全にアウトだな。マイナスは大方良さげ。ただプラスが、この、だから室内を想定すると、定点フリップじゃないとアウトなんだよね。で、あましこう奥行きもないから案外近場でするか、まあ、ちょっと自分が扉の方で
立ってするかだから、こう定点フリップで、ここで逃がさない逃がさない逃がすともうあちらこちらに壁ぶつかっちゃうから、で戻すとのも戻さん、あっとね、壁にぶつかるから気をつけないと。背面にして天井にぶ当てて、して下ろしての戻す、うん、このぐらいの、距離でできれば多分家の中でも飛ばせる。ただ今この後ろの風が来る風が影響してフリップがしやすくなってるのかはちょっとわかんないんですけど、とにかくこう背面した時にね、背面のホバリングのピッチにすぐ持っていけれれば高度維持はなんとか、うん、今の高さもちょっとね、上に飾ってるヘリにぶつかりそうな感じの高さだな。うおっ、あと、もう地面についたらアウトでね。うち、ちょっと地面がほぼない状態なんでね。地面がないというか、平らな場所がないんでね。早く家片付けないといけないんだけどね。こんなことしてる場合じゃない。うん。おっと、風が。踏ん張れ、はい、まあ、とりあえずこんなもんでいいかな。回転数もこれ以上高くするとね、クラッシュした時に壊れる恐れがあるんで、はい、ノーマル。やっぱり回転がもう下げてるんだけど結構回ってます。これかなりディレイがね、最大値にしてるせいでこうなってます。よいしょ、おお、テールは生きてんな。モーターカット、モーターカットすればテールもね、こう機体回した時にね、曲がらないんでいいんですけどね。とりあえずいいかな、こんな感じで、はい、ということで以上になります。